こんにちは。プリマザーブ10番クリニックの本場です。本日は目頭切開の修正、毛根平形成術について、解説をしていきたいと思います。以前に私が学会で、発表させていただいた時に、使ったスライドをもとに、解説をしてみたいと思います。目頭切開の修正で、多い要望としては形が気に入らないので元に戻したいということと、それから傷跡が目立つのできれいにしたい、この2つがとても多い要望になります。形が気に入らないので元に戻したいという場合には毛根平の再建が必要になります。傷跡が目立つのできれいにしたい、こういう場合には目頭の形は変えたくないという場合、脂肪注入が良い適用になるかと思います。毛根平を減らして類項を出す場合、半根修正ですね、半根をきれいに切り取って、で筋皮弁で、溝を埋めて平らにしながら傷をきれいに治すという方法を用います。毛根平を再建して類項を隠す方向にしたいという場合は毛根平形成術を用いて目頭の修正をします。方法です。脂肪注入による修正を行った例です。こちらの症例は、以前に目頭切開を受けて傷がちょっと汚くなったところをレーザーを用いて、直してもらったりしてたんですけど、やはりまだ気になるということで当院で、ご相談にいらっしゃいました。で、当院ではマイクロコンデンスイッチファットという細かく脂肪を生成して、注入する方法で、直しました。こちらが手術後11ヶ月の状態です。半根が、目立たなくなったのと凹凸感も減って、きれいに、修正されました。次は半根を切除して筋皮弁で治す方法ですね。このくぼんだ溝になっている傷が気になる場合、この溝のところをギリギリ正常皮膚との境界で、切除します。で内部を、顔面筋がありますが、顔面筋を剥がして剥離して寄せ合って溝を埋めて丁寧に皮膚は縫合します。こちらの症例は、溝の左側の溝の半根が気になるということで、半根修正、傷跡修正を行った症例で、これは 2年3ヶ月の状態です。ちょっと目が大きく、変わってますけれども、類項が少し拡大しています。次に逆 Z 法による毛根平形成術ですね。こちらは毛根平の、隠す方法ですけれども、ひだを作るテクニックです。皮膚を持ち上げてひだを作って丁寧に縫い合わせます。この方は、8年前に目頭切開をしていらっしゃる方なんですが、元の形にも戻したいし傷跡も直したいということで、当院で逆 Z 法による目頭切開の修正を行いました。次の方も同様に目頭切開をしたけれど形が気に入らないので元に戻したい、そういう希望から逆 Z 法による修正を行っています。この方はまだ2ヶ月なんですけど、傷の治りとても良くて、かなり、目立ちにくく治っています。この方法はひだのところをしっかりと丸くならないように尖らせて、かつ傷跡かなり目立っている状態のところをきれいな皮膚で覆いたい場合にシャークフィンフラップ法という方法を用いて直した CM ですね。この方法は目頭の、部分が丸くなったりしたくない、あるいは傷跡が大きくて、かなり正常な皮膚で覆う必要がある場合によく用いる方法になります。この方法で治した方です。こちらは3ヶ月の状態ですね。再建された毛根平は、尖った形で、割と丸くならないので自然に見えて、良い方法になるかと思います。以上のまとめますと、目頭の形を変えたくない場合は脂肪注入が良い方法になるかと思います。毛根平をもっと減らして類項を出してもいいよという方は半根をきれいに切り取って筋皮弁で直します。毛根平を、作ってですね、元の形に近づけるように類項を隠したい場合は毛根平形成術という方法で、修正をします。
毛根平形成術の中に逆Z法、それからシャークピンフラット法という方法、2つの方法を主に用いていますけれども、逆 Z の場合は前の手術が Z 法の場合はとても良い適用になります。それから再建後の目頭の形が丸くなってもいいよっていう場合も、この逆 Z 法が適用になることがあります。それから再建後の目頭の形が、丸くしたくない、ちょっと尖らせた形にしたいとか、あるいは皮膚が不足していて、傷跡斑痕が目立つ場合はシャークフィンフラップ法という方法で治すことが、私どものクリニックでは多い方法になります。以上、私どもで行っている目頭切開の修正について、説明をさせていただきました。何かまだ、聞きなることがあったり、質問ですね、わからないことがあればですね、遠慮なくお問い合わせいただければと思います。丁寧に、回答をさせていただきます。よろしくお願いいたします。